放送の日本テレビ系ミヤネ屋月曜から金曜午1時55分では新型コロナウイルスの感染拡大について特集した一覧。新型コロナウイルス検査で陽性反応が出た主な著名人番組では、警視庁が変死として扱った事案の中で、死亡後に PCR 検査をしたところ感染が分かったケースが6件あったことを紹介した。今月9日、都内の路上で倒れていたところを発見された男性が翌日死亡。駆けつけた救急隊員に胸が苦しいと訴えていたため、死亡後 PCR 検査をしたところ感染が確認されたという。この事案に宮根政治キャスター56は大変ショッキングなニュースですと深刻な表情だった。